はい、始まりました、ホイチャンネルです。今日は男の部屋探訪ということで、ターくんの先輩の部屋に遊びに来てます。重機ミニチュアの先輩の部屋でもあります。ご覧ください、この重機械群のミニチュアの山、もう博物館級になってます。50分の1スケールで統一されたミニチュア模型が勢ぞろいしてます。外装の箱もちゃんと保存されてますけど、入ってすぐ大きなクレーンがお出迎えしてくれてます。50分の1スケールですけども、人の大きさと比べるとこの大きさ分かってもらえるかと思います。住友さんの SCX3500 ですね。これが内宮運輸機構さんの、これは何になるんかな、加藤の K1300R 130トン釣りの大型クレーンですね。内宮さんのはターくん家にもボルボのトレーラーありますけども、この先輩からいただきました、コベルコ。ちょっとあまりにもサイズでかすんで難しいな。これは電車の模型もお好きだということであります。よくぞここまで集めたなという感じですけども、ちょっとね、稚拙ながら少しずつご紹介していこうと思います。まず端からただののクレーンですね。25トン釣りと100トン釣りのラフタークレーンですね。このアウトリガーからフックからリアルにできてます。これも持ったら結構ずっしりきますよね。クレーン好きにはたまらない仕様になってます。で、上は小松で揃えてあるそうで、まあ、パワーショベルからグレーダー、ホイールローダー、この辺りもリアルにできてますね。これが一番新しいモデルの WA380 8型です。タークも7型は持ってるんですけども、微妙に僕の持ってるのと違います。こっちの方がスタイリッシュで、かっこよくできてますね。この辺り来ると世界最大級とも言われる D475 とかね、ブルドーザーいます。まあ、小松ではこの上に D575 っていうのもあるんですけども、この475っていうのがまあ世界最大と言われるぐらいの大きさです。大型のホイールローダーとアーティキュレート式ダンプ、一般の工事現場では見ることのない大型土木工事だとか鉱山で見るような機械です。こういった普段見ることのできないような機械を見ることができるっていうのもミニチュアの醍醐味ですね。この隣行くとさらに大型化しまして、60トン積みのオフロードダンプと100トン級の大型パワーショベルということになります。この辺り来ると日本ではまず見ることのできないフロントショベルという、これ前側のバケットが前側に上がるんですけども、こういった形の海外の鉱山で活躍しているようなショベルですね。ここまで来ると日本ではまず見ることのできないものです。2段目に来ると希少なモデルが増えてきます。
この辺ほとんど希少なモデルばっかですよね、ダイキャストマスター以外。もうかなり古いオフロードダンプとホイールローダーですね。 CCM というメーカーのものだそうですが、そこまで行くと僕にはちょっとわからないんですけども、かなり希少性のある、また高価なモデルとなってるそうです。オークション見ててもなかなか出てこないそうです。作りが細かくてかなり緻密にできてるので、コレクターさんには人気のあるモデルだそうです。このモータースクレーパー、ターくんも大好きということで言ってましたが、やっぱりかっこいいですね。ここへ来ると古いモータースクレーパー、三菱とキャタピラーのモータースクレーパーがあります。モーターグレーダーですね、ごめんなさい、モーターグレーダー。三菱重工はもうグレーダー作ってないので、かなり希少なものとなってますが、未だに大事にこのモデル使ってる土建屋さんも結構あります。こちらはキャットですね。これが先輩一押しのキャットの 992C ですね。YouTube でも、この機械が動いてる動画上がってるので見てもらったらいいんですけども、かなり大迫力のエンジンサウンド楽しめます。すごく大きな機械です。タイヤビート鉄輪巻き鉱山仕様ってことですね。タイヤがやられんようにもう鉄輪に乾燥されてます。2段目は希少なモデルたちということです。3段目はコベルコ、住友建機、諸岡、日立建機、まあいろいろ寄せ集めの棚です。この辺りは現行機種なので、結構一般の道路工事などでも見る機会があるんじゃないかと思います。今田んぼのシーズンなのでね、このロングリーチのパワーショベル、川の浚渫なんかで活躍してます。個人的にはこの SH480 のモデルがすごく羨ましいですね。僕も欲しいんですけども、ちょっといい値段します。住友建機のパワーショベルはデザイン性がすごく個人的に好きですね。どうでしょう、ミニチュアとは思えない実際の積み込み現場のようなリアルさです。この辺りは小松の株主優待のミニチュアだそうです。これはちょっと50分の1縮尺ではないんですけども、年に1台ですか、これは。年に1台だそうです。パワーショベルの年だったりホイールローダーの年だったりがあるようです。この動画トラックの運転手さんだったりバスの運転手さんよく見ますが、このフェーゲルのアスファルトフィニッシャーだとか、このウィルトゲンの路面切削機、これは道路工事、高速道路の舗装工事なんかで見る機会多くあるんじゃないでしょうか。この路面切削機、いびつな形の機械などで何をするのかという方もいらっしゃると思いますが、この機械の前にはこのようにダンプトラックが来ます。下の刃で路面の表面、アスファルトの表面を削って、ダンプトラックに積み込んでいくと、そういう機械になります。ですので徐々に徐々に前へ進みながら路面を削り取っていくということですね。こういう感じ。4段目は昭和の機械とちょっとした工事現場のジオラマになってます。あとミニチュア好きの方結構読んでると思いますが、建機グラフィックス、揃ってます。昭和の古いオフロードダンプトラック、三幌ダムの工事とかそういうところの動画 YouTube でも見れますけども、そこに出てきそうな感じですね。これがスクレープドーザー、これもほぼ最近は見ることができないと思いますが、珍しい、お腹のボールに土を抱え込んで敷き鳴らしていくと、そういう機械ですね。Twitter にこれのオペレーターさんいますので、探してみたら動画だったり画像だったりいろいろ見れると思います。懐かしの機械もですね。このホイールローダーはまだギリギリ見かけることがあるかもしれません。これがポクレンという、今じゃ見かけませんけども、珍しい、珍しいというか、まあ、喜ぶ方
多い機械ですね。はい、ということで、簡単な舗装工事のジオラマできてます。さっきのフェーゲルもそうですけども、ダンプカーが下ろしたアスファルト、温かいアスファルトをフィニッシャーが受け止めて、ロードローラー、タイヤローラーで慣らして固めていくと、そういう作業を表してます。この人もリアルで、本当にね、工事現場見てるみたいな感じします。どっち撮るんだったら、なんか光を当てないと言えないんだって。ああ、そうやった、そっちからこんなんがやったやんって。こっち側は小松ですよね、手前のはこれこれ、こっちこっち、これあ、これキャタピラかごめんなさい、キャタピラですね、これカット。これ何？じゃあ一回止めるわけ？